横雲橋は、新潟県阿賀野市と新潟市港南区の阿賀野川に、かかる、新潟県道586号水原亀田線の道路橋梁。東め川は、阿賀野市、深堀、西め川は、港南区横越し中央に位置する。橋町905.1メートル、福七7.6メートルを有する22景観、単純桁橋及び、下地平行原6連ワーレントラス橋。 右岸の河川敷地に架か,かる東詰め川が桁橋、阿賀野川に架か,かる西詰め川がトラス橋となっている。2車線を有し、下流側に歩道橋を併設している。東京寮の下流側には、新潟県道46号、新潟中央環状線の大阿賀橋が、上流側には国道49号の新横雲橋がそれぞれ、架境されている。なお、 東京量は総重量20トンを超える車両は原則として通行できず、事前に特殊車両として通行許可の申請が必要となっている。申請を行っていない車両は前日の新横雲橋へ迂回する必要がある。1875年10月、橋町311メートル、全幅5.4メートルの目標として架橋され、開通。当時の新潟県で、 楠本正孝が大河に雲がたなびくような長い橋と形容したことから横雲橋と命名された。五代目の元橋梁は1963年5月8日に開通。国道49号の改良事業の一環として掛け替えられた。ありがとうございます。